たちとしてやっぱりリアルでいたいので、うん、ダンスディライトのステージはリアルなので。なるほど、ね、でも出るのが価値があると。いや、ありがたい。いやもうこれ本当にあのおべかなくリアルです。洋式の多分マシンさん大好きドリル。いいよ、ね、これも最高。締めがいいね。何がきっかけでダンスを始めた？4年生の時に母親がダンススタジオを始めるっていう。最初はあのエアロビクススタジオだったんですよね、うんうんうん、あの健康体操、うんうん、代表の息子がダンスやってなかったら説得力がないから、うん、とりあえずあんたも身を見まねでいいからやりなさいからスタートしました。最初エアロビクスやってたんですけど、やっぱただリズムを取ってちょっと、うんうんうん、手足を伸ばしていっても簡単なダンスから始めて、母親が何かの多分映像を見たのか、ストリートダンスが今後流行り出すっていう話を持ってきて、そこからヒップホップを習いました。本当自分自身はダンスがめちゃくちゃ嫌いだったんですよね。ああ、そうなん。もう楽しくなかったです。もう言っちゃれてヒップホップにあまり惹かれなかったんですよね、はいはい、英語の歌詞だし何言ってるかわからないし動きも難しいしですね、適当にやってた小学生時代を経て、で、まあ、中学2年生の時にブレイクダンスと出会ってですね、はいはい、クールクルージュニアっていうのやつらがいてですね、はい、長崎の。で当時あのテレビ東京でやってたレイブ2001 の、うん、あの福岡予選に僕ら一応、まあ、ヒップホップ&アクロバットチームで一応やってたので、うんうんうん、まあ、それに参加したんですよね、はい、今伝説になった大輔と俊樹のクールクルージュニアって2人組のブレイクダンスを見た時にもう衝撃的で、はい、この子たちかっこよと思って。だいぶ年下やね。めちゃ年下ですよ。普通にもう 4、5 個下で、僕は大体中学生に、彼らまだ小学校低学年とか、マーさんっていう方に教わってた時で、その2分間が衝撃的で、でこれなんていうダンスなのって話しかけて、あ、もうブレイクダンスっていう名前すら知らない。分からない、全然分からない。クールクルジュニアとパパって名前だけ、はいはいはい、その時覚えて、アクロバットダンスって言ったらブレイクダンスだよって言って、やばーがもう初めて見た時ですね、衝撃で。すごい。そう、だからきっかけが大輔と俊樹でした。彼らは僕の大先輩で、もうツタヤに行って、うん、アドリフさんが出してるバトルザイヤーとか、うん、もう漁りまくってですね、はいはいはい、そっから結構見て、まあ、勉強しましたね。もうダンスやるっていう僕も道筋を立てられてたので、うん、もうやる、あ、そうか。もう家業をやらなきゃ。そう、もう下手くそでもなくてもスタジオのオーナーの息子なんで、はいはい、もうやらなければいけないって地獄のですね、道のりだったのでブレイクダンスなら俺は一緒やっていけると思って、かっこいいと思って、ね、すごいな。そうそう、だからやっと自分の居場所を見つけました。このパターン初めてやな。当時バトルザイヤーには出てはなかったんですけど、うん、やっぱり漁っていくとですね、ちょいちょい見えてくる B-boy が一人いたんですよね、うん、もうアクロバットがとりあえずすごくて、うん、もう本当に僕の大好きなこうファンキー系の B-boy で、うん、彼がその B-boy アイバンっていうんですね、はいはい、伝説のアイバン、もうめちゃくちゃ憧れて、マクテンマクテンマクテンやったと思ったら、うん、いきなりハイスピードでウィンドビル回り出してですね、もう LA 入りからの次の肩ついたぐらいにもうトップスピードで、いや、あれかっこいいですよね。ずーっと定位置で回ってるやん。そうそうそうです、そうです。天才やで。いや、あれほんと難しく、多分日本でもまだあれを越す人いないですよ。あれはできへん、あのウィンドはできへん。いや、もうびっくりしました、うん、だからまあ、 あの知っての通り、僕のシューマンって名前もアイバンから来てる、うん、憧れの周平やけど、アイバンに憧れたからシューバン、シューバンになりました。なるほど。それぐらい本当に衝撃的、もう彼がいなかったら多分ここまで自分はダンスはやってない、ブレイクダンスもまだハマってないと思うので、うインペリオルジェイビーズのちょうどキット先生がですね、うん、あのうちの母親が最初行ってたスタジオで、うん、ヒップホップとブレイクダンスを、うん、なんで僕そのスタジオに通って、うん、ヒップホップとブレイクダンスをキット先生から、うん、結構3、4年ですかね、もう追いかけてました、キット先生を。なるほど。そこからうちのスタジオに教えに来ていただいて作ったチームが九州男児です。あ、そうなんや。はい。じゃあキッドプロデュースなんや、最初は。そうです、もう基本的に九州男児はあのブレイクダンスレッスンクラスです、もともとは。ああ、そういうこと。チームではなくて、はい。でキッド先生が来てくれたおかげで、やっぱりこうブレイクダンスの人口が増えていって、で徐々にまあどんどん九州男児メンバーを増やしていって、まあ、今の形になる。今は MJ では教えてない。もうご自身のスタジオを運営されてます。自身のスタジオは何だと。今ちょっと福岡の大橋でですね、ご自身であのファイブダンスタジオというスタジオを経営されてて、多分キッドさんの血筋を引き継いだたくさん B-boy がいるかと思います、はいはい、要チェックですね。九州男児新選組に関してね、この前のダンスディライトに出たメンバーが一応メインメンバーという形で、リーダーの終盤、あとは一世、うん、B-boy 一世ですね、はい、幼馴染のライバーである両スピン、うん、あれは同い年なの。同い年です。うん、で実際両スピンが先に入って一世が後に入ってきた。そうなんや。そこはもうめちゃくちゃライバルなわけや。いや、すごく仲悪かったんですよ。地元のバトルでも喧嘩してました、結構バトル中に言い合って上げ合ってきたライバルですね、二人は。
でその後がその勇気っていうその結構あの90年代ショーケースでもバッチリかます、ウィンドミスの声ね、そうそう、あの速いあのちょっと小柄なアクロバットがうまい。で実際九州男児の最初この有名になったきっかけはこの3人です。勇気と亮と一星、でそこにまあ京介っていうこの B ボーイではないタッチダンサーの、でその後にレンっていう一星と亮と同い年なんですけども遅く入ってきたメンバーなんですよね。顔はもうめちゃくちゃ侍だわ、そうです、もう老けてるんですけどちょっといやめっちゃしっかりしてるやんただ一星亮と同い年 で、でダンス歴ははるかに彼は短いです。ここまでのメンバーが一応九州男児ジュニアと言われるメンバーになってます。そこに一星の弟の太一、最近ちょっとイケイケのソータ、スローモーションヘッドを見した、今年新しく入った高校2年生の琥珀来輝っていうメンバーが入りました、はい、ちょっと今回スケジュール合わずに出れなかった自分の弟のケンと専門学校に通っているヒューガっていう子も、はい、ボリューム26で優勝したメンバーにいる、この12名が一応メインメンバーになります、はい、九州男児どうやったら入れるんですかって聞かれるんですけども、九州男児に入るのはただ一つ、久留米出身、ああもう超地元限定なんです。そうです、だったら誰でも入れるんですよ、ブレイクダンスが好きならばですね。移住はあかんねん。それぐらいやる気があるのはもちろん大歓迎なんですけど、やっぱ僕らとしてやっぱ久留米っていう狭いコミュニティで世界を目指すから始めてるので、はいはい、なんか上手い子を入れるっていうのが好きじゃないんですよね。一星との出会いは、一星との出会いがちょっと不思議でですね、実は僕一星あまり知らなくてですね、はいはい、一星が入ってきた時期って僕がイケイケの状態の時期なので、MJ には B ボーイが自分しかいなかったんですよね。あで一星に関しては正直あんまり好きじゃなくて、なんか後ろついてくるし、はいはい、なんかちょっと煙たい存在だったんですよね何歳ぐらいに入ってきたんですか。4歳とか5歳に入ってきたらしいんですよ一星のこの、まあ人を引きつけるオーラというか、まあ、逸材だったんですけども、それを発見したのがうちの母親のまあ、スタジオオーナーでですね、でスタジオオーナーと一星の出会いが、一星ってやっぱたくさんいる中の生徒の一人なわけだったんです最初。でもなんかスタジオオーナーがトイレに閉じこもって恥ずかしがって出ない子がいますっていうふうにスタッフから言われて、それでまあ鍵を開けて一星をそこで初めて見た時になんかオーラがすごかったらしいんです。すごい、こんな子いたの、うちの MJ にって言って、この子は絶対大物になるって言って。それは何歳、もう本当に小学校低学年 1,2 年生とかですね、もうスタジオに来だした頃なので。最初は一星もあのヒップホップとかブレイクダンス以外をやってました。でそこからやっぱ僕が世界大会に出るにつれて、やっぱ一星も僕らがイベントに出る姿を見てあれがやりたいっていう風に憧れてくれてですね、ボティであの最初僕がジャパンで優勝した時はすぐ帰って一星にボードを見したりとかして、これが本物だよとか言って、はいはい、一星もそういうのは生を見ると、わすごっていう感じになったりとか、たくさんいる中の生徒の一人が一星だったんですよね。だって彼は正直最初から僕の中で光ってたわけじゃなくて、本当に努力をして上手くなったメンバーなので、まあ、東京に来てねファウンドネーションクルーとも出会うわけやん。そうですね、そのきっかけっていうのはあの当時、まあ、ネットがなかなか普及してない中でですね、アメリカの B-boy が大好きだったんですよね、アメリカナイズされてるも頭の中身がアイバン大好きですし、もうセッションなんや。そうそう、もうセッションも好きだし、友達がいないわけなんですよね。そんな中で話があったのが唯一あのファウンドネーションのオリジナルメンバーって言われてるウィングゼロがもう本当にブレイクダンスオタクで、もう何から何まで自分と話があってですね、あのセッション6見たとか、あの時のエレメンツ VS 何々がすごかったよねっていう、もう意気投合して、で彼が入ってるファウンドネーションクルードラゴンだったり、まあ、ドーベルマンっていう少人数でやってるチームが全然無名のチームで、アメリカナイズされてる B-boy が所属してるチームが山梨にあるって言って、9番そこちょっと興味ないって言われてですね、あ入りたいって言って、どうやったら入れるの、立ち上げたメンバーが外国の方だったんですね、はい、バウンスっていう、はい、もうそれを聞いた瞬間に外国人がリーダーかっこいいと思ってドストライク、もうドストライクで、もう本当にもう最初上辺だけの状態で入ったんですよね。地元でやっぱり後輩とチームは組んでたんですけども、やっぱ同い年でチームを組むっていうのはなかなか九州ではなかったので、あこれがファミリーかと思って、ブレイクダンスの、そうかそうか、もう生徒やもんな。そう生徒となんかバトルでかましたとかじゃなくて、本当にもう出会いが良かったですね。ウィングゼルとの出会いから、そのウィングに出会ったのはどっかのバトルに出に行ったとか、そういうこと、安田火災っていう練習場所、新宿のアメリカ人がやりそうな動きを、まあ、自分の中で取り入れてやってるやつがいて、まあ、それがまさしくウィングゼルだったわけなんですよ、っていう流れでやっぱ練習から出会いました、はいはい、ウィングゼルは。はい、よかったね。いや本当奇跡の出会いですそこからもう今日のファウンドネーションまでつながってるので、
ありがたいって話をしたんですけども、もうやっぱ僕もやっぱ作り上げてきた一人なので、まあ、ファンデーションがあるのはやっぱ自分のおかげでもあるかなとはですね、あのやっぱ、まあ、後に九州男児メンバーをどんどん入れていって強いチームに仕上げてきたわけなので、まあ、そういう意味ではウィングゼロはもっと僕に感謝すべき嫌な人になってる。いや、ちなみに今日ウィングゼロ誕生日です。おお、ありがとうございます。撮影日ちょっとすいません。あの今の活動はファウンデーション少し会社をですね設立して、うん、FMND っていうちょっと会社を作って、はいはい、なんかエンターテインメント業界もいろいろとチャレンジしていこうっていう中で、うん、ファンデーションとしてやっぱりまあ現場も大事にしたいと思ってるのでですね、うん、今度あの開催されるバトルオブザイヤーにももちろん出ますし、うん、Dリーグファウンデーションのメンバーも入ってたり、うん、いろんな活動ができる状況になってるのをうまく使って、ファウンデーションってブレイクダンスチームではあるんですけども、うん、まあ、エンターテインメントに特化したチームにまあやっていきたいと思ってます。みんなが踊るだけじゃなく、はい、作る側にも結構回ってる。そうですね、僕みたいに振り付けする人もいますし、うん、まあ、リーダードラゴンみたいにオタクアイドルという形で、ね、RAB や、ね、RAB、はい、オタク業界に新しい風よってメンバーもいますし、まあ、リオスピンたちみたいに D リーグで活躍するメンバーもいるし、うん、逆にウィング小次郎みたいにちょっと事務作業を始めたりとかしてですね、うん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 、今更になって少しなんかこう社会の勉強するっていうのも、ファウンデーションっていうブレイクダンスチームから会社を作ることによって、あとは経験することによって、まあ、現場でも活躍できるし、エンターテインメントのステージでも活躍できるし、スタジオも持ってる。ああ、そう、ありがとうございます。そうです、はい、池袋の隣にある要町東京、一応ブレイクダンスに特化したダンススタジオ、うん、フラッグポイントっていうのを作りまして、はいはい、でもやっぱ運営もしていかなければいけないので、やっぱそんな中でやっぱレッスンという形でブレイクダンスをちょっと分散化してですね、うん、ウィンドビルクラスだったり、正直儲かる儲からないはちょっと別としてですね、やっぱりこうブレイクダンスを広めたいという一心で、てっちゃんっていうメンバーがいるんですけど、ファウンデネーションのてっちゃんだけは少ないですねそれ言ってもう言ってください、宣伝したいのも。ああ、そういうことな。てっちゃん教え方うまいです。てっちゃんめちゃくちゃうまい。うまいです、うまいです。フットワーククラスなんですけども、うん、てっちゃんクラスで今穴場です。人数も少ないし、うん、まあ、1人に6人やったらやっぱり6人分の教え方になるんですけど、やっぱ1人に2人だったらまあ2人分の教え方になるので、やっぱ費やす時間が全く違うので、フラッグポイントでどのレッスンが一番少なくて受けやすいかって言われると、木曜日の鉄フットワーククラスが一番おすすめですね。ぜひお越しください。はい、今年11月5日にね、日本大会あります。今年はなんといっても12月に世界大会が日本沖縄で開催される。すごいです。今まではドイツかフランスしかなかった、ヨーロッパのもんや。そうですね、バトルザイヤーは。それが日本で開催される、はい、すごいですよ。このニュースを聞いてどう思う？いや、普通にぶち上がりましたね。時差ボケなくバトルできると思いました。あ、それな。いや、まあ、それが一番ベストです。新たな歴史なわけよ。だからその歴史の第一歩の日本代表を狙ってます。ファウンドネーション対九州男児になる可能性もあるわけ。いや、大ですよ、もちろん。先生としては、うん、バトルザイヤージャパンの決勝で生徒とバトルってすごくなんか先生日和に尽きるんですよ。いやー、すごいよ。もちろんそんな簡単な道ではないと思うんですけど、もちろんもちろん、モータルコンバットボディーカーニバル9ステッツでもうこれ元日本代表みんな出てるからね。だからなかなか険しい道ではあるんですけども、やっぱり彼らが頑張って決勝まで来たら先生としては嬉しいですね。ああ、ファウンドネーション何回もチャレンジしてるやん、はい、でいつもええとこ行くねんな、ベスト4とか2位とか。やっと5回目にして日本代表になったけど、はい、どういう気持ちやったん？それはその前に日本代表になって優勝したことは、うん、ターンフレーズクルーで、はい、別のチームであるんですけども、はい、やっぱりファウンドネーションでの優勝は別なんです、うん、ファミリーと思ったチームがガチのチームになって、うんうん、そこからあのバトルザイヤーって本当のブレイクダンスの世界大会に、うん、チャレンジするってなって結構負けました。決勝まで行って負けたのも何回もありますし、まあ、ベスト4も何回もあって、で、まあ、2018年に念願の優勝して、一言で言うともう感無量ですよね。他のメンバーは初めて優勝なんでまた別の感情があると思うんですけど、自分としては行ったことがある大会にまた別のチームでチャレンジするっていう自分の中でも新しい挑戦でしたし、ウィングゼロドラゴンさんとかやっぱお世話になった人たちはやっぱ世界で行くっていうのがやっぱすごく大切なことを思ってたので、手が上がった瞬間に感情がなかったんですよね。あ、やっと終わったと思って。このチャレンジがたくさんチャレンジして負けまくった人間って本当に勝った瞬間にやったーじゃなくて、ああっていう感じなんですよ。ちょっと裏の話をするとですね、実は自分のおばあちゃんがその日亡くなったんですよ。病院からそのボディ会場駆けつけた、僕ショーケース出てなくて、その日実はバトルから参戦してですね、おばあちゃんが見てくれたんだなとも思いつつ、まあファンデーションやっと優勝できるっていろんな感情が込み上げてさっきの感じでした。
そりゃそうやわな。だからこそ頑張れたみたいな。もちろんです。おばあちゃんのためでももちろん、まあ、あったんですけども、うん、おばあちゃんもすごく応援してくれたのでですね、うん、ダンスをですね、まあ、やっぱ切り抜きを貼り付けてアルバムにしてくれたりとか、はいはいはい、昔あの、まあ、ダンスディライトの雑誌に載った時もここに来てこの優勝っていうのが本当僕の中では忘れられない年です、うん、2018、うん、あの優勝ボード僕もらってお葬式持ってきました、うん、優勝したよって報告で。本当にこの年は自分の中ではダンスの人生の中でも一番の思い出に残るバトルオブザイヤーの優勝ですね。ダンスの神様というか見守ってくれてるなっていうのはそこで初めて感じて、うん、なるほど。本当に周りのメンバーが涙してるのも見て、うん、まあ、おばあちゃんありがとうってもちろんそうですし、やっぱウィングゼロありがとうって言いました、はい、ではちょっとここで一旦挨拶させてください。お、何を。さあ皆様こんにちは、フレーバージャパン TV 集団だ。集団だ。ありがとうございます。もうこれは感じるわ。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。フレーバージャパン TV もぜひチェックお願いします。よろしくです。マシンさんもやってくれて